ブーちゃんをどう食べたい？もう食べることは決まってんの？みんなの気持ちはよくわかる。とんかつに生姜焼き。いろいろあって迷うよな。ああ、全然違う。食べる前提なことにびっくりしてる。いいかみんな。この経験を通して、命の美味しい、間違えた。大切さを学ぶんだ。いや、美味しさって言おうとしたよね、今。じゃあみんな挙手して、自分の意見を言おう。生姜焼き。とんかつ。生姜焼き。ポークカレー。せめて豚メインの料理にしてやれよ。合いびきハンバーグ。あ、もう牛肉入ってきたよ。はい、ありがとう。じゃあ、もう多数決で生姜焼きに決定。もうノリノリじゃん。ブーちゃんのお世話係の川口さんだ。そりゃこんな話したら泣くよ。先生、私、とんかつがいい。あ、そっち